LOL クリエイターズシーズン2心霊検証のお時間です。心霊検証シーズン2とかデイリー、まあ2人いないんですけどね。何も1人で撮影させるんですか、はい。まあ、どこにいるかっていうとこちらでごねてらっしゃいます。寒いし、ほらね、温泉入っててこれですよ。そう、だいたい今日あのでっかいの来る予定じゃなかったでしょ。突然現れてこれですよ。めっちゃうまい飯食ってたの考えられん、ほんまに。あ、早く来てもらっていいですか。で全然無視でしょ、ほんで。びっくりするわ。はい、ピッピピッピ。もういいね、その掛け声ももう腹立つ。なんか思い出してきたわ、これ。改めまして LOL クリエイターズシーズン2でございます。えって言ったから俺出えへん言うて言ってた。まあいつものユニフォームを着いや、あんたが持ってきたやん、これもうないなって思ってね。いや大体あの見てる皆さん分かんないと思いますけど、中村もともといなかったんですよ。別の共通の知り合いがいてご飯食べてて温泉入ってね、やってたら突然バサーン開けて入ってきてLOL クリエイターズの心霊検証のお時間です言うて、やったなって、やったなって。こっち浴衣ですよ。はめ方がえげつない、うん、あんた。まあ、あとですね、あのちゃんとしっかりガムネームもつけてますね。これも変わらずに、はい。え、ほんで何、今日京都やん。そうです、まあね、懐かしいというか。そう、シーズン2心霊検証ってどこ行くのこれ。まあ、シーズン1の始まりの場所なんですけど。何ここ始まりの場所、うん、よう考えたら それ狙ってやった。え、ひょっとしてあの旅館もあんたが手配した。そういうこと、まあ、あの皆さんね、多分見てる方は分かんないんですよ。すぐ近くなんですよ、旅館。うわ、うわ、そういうことか。怖っ。え、じゃああの人もグルグルじゃないとこうならへんし、はい、あいつ一人で泊まってますよね。ということで早速1ヶ月半の休息を経てシーズン2行きたいと思います。どこ行くの。はい、ということでじゃあ車に乗ってください。腹立つわ、腹立つわ。さあ、始まった。なんかこのはめ方がえげつない、ほんまにね。俺ここはこうへんって言うたよね。 LOL クリエイターズシーズン2の記念すべき1回目はここか。どこでしょう。サンリバや。俺ここはこうへん言うたよね、一番あかんでって、うん、ここは、いや、京都のモーテルサンリバーでございます。っていうか声してるって。してる、もうずっとしてる、ずっと。はい、ここはですね、まあ、前回シーズン1の時にちょこっと来ましたよね、うん。まあ、皆さんからももう一回行ってほしいっていう声もありまして、記念すべき1回目に、ここを選びました。ていうかあんたの話入らへんぐらい声してるで、うん、はい、ずっとしてるよ。まあここ老井の坂っていう地名なんですけど、平安時代にこう平安京ですねを守護する四京の一つって言われてて、なんか陰陽師関係らしいんですけど、まあ要はその平安京に入る未知毛陵はこの結界の外に集まるようになったって言われてる場所なんですね。地味毛陵。あ、ん？地味毛陵です。はい。ごめんなさい。で、まあそういういわくつきの場所でさらに、こうした。完全にした話が男、うん、男性。前回お話しましたが、はい、後ろを向いてください。この2階ありますね。まあ噂によると、まあ殺人事件が起こったって言われてますと。また車で来るときにそこの窓に影あったからね、言うたと思うけど、鳥肌と一緒に。要はこの管理人さんの部屋、あれ、そうです、そうです、だったらしいんですけど、そこのベッドの下にどうやら遺体が遺棄されてたと。この建物も十分に、いわくが結構すごいと。で、2階からその亡くなった方の霊が顔を出してると言われてる場所ですね。で、さらにもう一つがこの建物内、その管理人さんがおそらくですね、自分の普段過ごしている部屋で死体があったってことで、このモーテルサンリバー内に、お札を貼りまくってるという話もありますと。ここはですね、ちょっと残念ながら中には入れませんので、今日はちょっといろんな形で、この
外からですね。外からでももうあかんで、うん、はい、ということで、ここやばい、恒例の除霊、あ、はい、ちょっと待った、はい、めちゃめちゃ浮いてますけど、これカビ、え、新しいんじゃないの、これわかる、カビめちゃめちゃ浮いてるで、これ拭っときます、もちろん、とりあえず、もうやめよ、本当になんか話し声聞こえます、いや、していました、した前は庄司君、とりあえず庄司君もと、はい、後ろは1回だけ、僕は信用してない、はい、で腐ってたシーズン2ということで新しいお仲間が増えました、お仲間って何、はい、何これ、何これ、トリフィール、何これ、トリフィール、何これ、スイッチ入れてみてください、ゼロ、なんか、はい、あのこの数値がですね、あの霊を感知するって言われてまして、これが1000とか超えるとですね、近くに何かがいると、今いきなり1000、はい、え、ちょっと待って、めちゃめちゃ反応してる、反応してる、反応してる、なので今回はこれがシーズン2の、ちょっとこれ増え方が尋常じゃないですね、なんでこんなバチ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 こんな感じ、ちょっとね、500までいきました、要するにこれがグイーンになったらあかんってことだね、そうです、1000超え出すと気をつけてくださいってことです、新しい仲間も増えたところで、早速じゃあ記念すべきシーズン2のシャープ1ということで、あ、始まった、シーズン1同様元気よくね、張り切って行きましょう、あんたに言いたいことは、さっきまであの飯食って企業温泉入ってたのに、一番来たくない場所に連れてきておるからね、あんた、とりあえずパパッと終わる、これいつまでやんの、これ今日はですね、簡単に言うとお化けが取れるか、もしくは日が昇るのが先かっていう耐久レースになります、なので泊まりいいって、はい、帰りません、出会うのが先か、日が昇るのが先かです、とりあえず終わらせましょう、パパッと、はい、あんたの声で全かぶりしたけど、めっちゃ笑い声聞こえてたから、女性の、まあここは女性の霊はいるって言われてるんで、いや、その手前男性やから、その男性の霊っていうのはもしかしたら何かその女性に携わる方かもしれないですね、そもそも1回目来てる時が男性やったから、そうですね、1回目は、でその今女性って言ったのは前回はここに映ってたよ、はい、なんかおかしなのがあれ、ここあそこはトイレとかですかね、ですね、ね、ね、ジンバルがおかしい、影映ってたとこですよね、1回目、奥にも部屋がある、こんな感じ でここなんや、崩れた車庫、おいや、ほんまにちょっとあんま攻めんのはよろしくない、とりあえず向こう行く、はい、サンビガーはほんまにあかんで、安定のクマ注意やな、これなんか今日も全方位あっちもこっちも、ちょっと待った、うん、するえ、普通に話をしてない、うんうんうん、ちょっと待った、女性の鳴き声や、ほらこっちや、こっち、こっち、こっち、ここ左、やっぱりちょっと、ほんまにするって、鳴き声、鳴き声、女性のこの上が
まあ一応亡くなったと噂されてる場所なんで、今でも位置的には多分この部屋、あ多分ほらここ上かこっちここ、今女性の鳴き声みたいなのは位置的にはまあ聞こえてもおかしくない。おそらく2階で亡くなった方の。つづ、声してるし、今も声してるけど、さっきと一緒の場所、これ、ここ、影、人影、ここ、人影、めっちゃ荒れてる、わかるかな、こういう状態。ライト消えました。今何で消えた、今押したついたけど、もうやめて、先行って待って、もう絶対無理です。これ何か感じますね。札、お札？ちょっと入りはせんけど、映せる範囲だけ。お札らしきものは、ここにはないよ。無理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 。今多分、絶対こっちには入ってると思うけど。支えた。僕、こんな顔してることあります？恐るべしサンリバー、うん、今は大丈夫。ちょっと僕これあげます。トリフィールドは河内さんアイテム。あのこれから検証やります。え、やります。ちょっと一回真ん中の位置まで一旦戻りましょう。さっきさ、これ1000超えるととかって言ってなかった。うん、超えてます。ほら、見て、でしょ、ほら、3000。いや、だからここちゃいます。その声してるっていう、うん、もう全然1000なんて普通に超えてくるけど、これすごいですね。え、本当にこれそんな反応すんの。見て、これ、ほら2000、もうこの2500、2200、ちょっと待った、この感じです、ずっと。それそのままやっといてもらって、4000いったで。それはちょっと本当に、うわあ、1万、1万3000、1万8000、なにこれ、これちょっとまずいぞ、これ1万4000なにこれ。ちょっと待った、僕も初めてです。1回切ってもっていいですか、それ。今おるってことでしょ。ちょっとスピリットボックス、これ取れたらもう帰るからね、絶対。今ちょうど1万超えした、女性。この辺りから女性の声がずっとしてますけど、誰か近くおられますか？もし近くおられましたら、少しお話しさせてもらってもよろしいですか？何今の？入りましたね。何今、電話みたいな音。女性の鳴き声が聞こえてきてたんですけど、ずっと。もし近くおられるならお話ししたいと思ってます。まずは僕、庄司と言いますけど、お名前聞かせてもらってもよろしいですか？何こうした、普通にした。名前聞かせてもらってよろしいですかって、僕に聞こえたまま女性の声でヒロコって名前が聞こえた気がする。それ僕のお母さんの名前。
今、いや、ちょっとやめてください。僕の耳にはヒロコって聞こえる。やめてください。あの、こっちじゃなくて、直接こっちの方から。とりあえず、どうすんの？ちゅうか、だいたいこんなとこで一人検証なんてありえへんねんて。ずっと鳴き声してるし、ここ。さっきトリフィールドもめっちゃ反応してたよね。で、ここが一応殺人があったと言われてる2階です。どうした？あっち側が前回女性がいたと。ここばっかりはサンリバーはほんまにダメ。しかもお化け映るまでいろってどういうことやねん。怖いわ。ちゅうか、え、何今の音？足音した。完全にザー言うたよね今後ろで。あかん、鳥肌やばい。ちゅうか中村どこ行ったほんまに。あっち行ったんですけど、向こうって首塚なんすよ。絶対やばいよここ。庄司さん一人ですか？このまま U ターンする感じですか？いや、次の場所に。次の場所行きますよ。小畑さんのために用意してあるんで。え、どういうことですか？いやいやいや、俺ら待機でしょ。だって見えてきました。いや、知ってますって、知ってますって。はい、ちょっと一回あの U ターンするんで降りてもらっていいですか？え、まあとりあえず僕もちょっと降りるんで、あの U ターンしてすぐちょっと一旦降りてもらって、ちょっとすぐ U ターンします。じゃあカツさん、ここ一人検証。はぁ、今トリさんもやってるんでお願いします。いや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 、え、いや嘘でしょ、嘘でしょ、ちょっとマジでマジで、いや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 、どう？あ、車来た。これ中村ちゃん。あれ、これ中村。中村さん、中村さん、どこ？あいつ無視しよった。待て待て待て。いや、しかもカワッチ乗ってなかったよね今。あれ？カワッチさん聞こえます？はい。なんか首塚大明神の前で置いてかれました。マジか。はい、今まさに鳥居の前です。あ、僕の目の前を川内さん、中村が通り過ぎてったんですけど、川内さんいなかったんです。マジでそっちまで行ったってこと？いや、本当に下降りてったんだあの人。分かりました。じゃあ左側から行きます。これよう見たらこっちの端にも。見てください。バッテリー 32%。 まだバッテリーある状態で電源落ちた。まあええか。とりあえず続きやる。前のお化け釣ったところの横にありました。今また撮ってたんですけど、勝手に録画モード落ちてました。でもう一回。また落ちた。さっき32%、今度 30%。 また勝手に落ちた。で、場所がこの今光ってるあの建物、あれ撮ろうとすると GoPro が電源落ちる。
ちょっとそっち側に手で向けておきます。もう一回行きますね。なんで電源落ちんやろ。なんで電源落ちんやろ。ほら、何これほんまに、こんわ。なんで3発連続とかある？マジであるんですよ、バッテリー。もう一回いきますね。今録画モードです。これほんまにありえへん。ほら、ちょ、この表示わかります？あ、切れた。今のマジでない。何これ、ほんまに何回やってもダメ、あの場所。とりあえず続きやります。この建屋が奥から管理棟から数えて 1,2,3,4 つ目、これ5つ目こいしょ、右山側。男性やね、多分。しかもずっと力落としてる。ここで人影あったとこ、さっき3人で回ってた時も言うてたんですけど、前回ここに黒い影がこの壁に映ってて、窓確実に黒い影。ここ襖なんですよ。ここ壁じゃないと前の影成立しないと僕思うんですけどね。こういう、また切れた。なんで？なんで？今電源押してるけどつかへん。わかる？あ、ついた。何これ？で、今録画鳴ってるから。このまんまちょっとさっきから録画できなかった場所ちょっと行ってみます。ここ映そうとしたらトラブル頻発なんや。今録画できてる、こういう状態、こんなイメージ。もう本当に朽ちてるというか、建物自体がすごい朽ちてる。当時はここからシャッターということは、ここから車を入れてこっち部屋に入ってたってことですよね。そっちもあるけど、そっちにもシャッターあるので、で正面が、おおおお、え、正面が、おおおお、ちょっと一回吐きます。完全に今か影がこ、無理、ちょっと一回行きます。めっちゃ影来た。こっち向かって歩いてきてたよね今。ちょっと中村おるやろ、こいつ寝とる。おい、無理、もうあかんて、あかんて、めっちゃ影追っかけてきてるて。あんたなんで寝てんの？いた、出た、
出た男性撮りました。え、撮りました。撮り得たと思う。もう一回お願いします。全然撮れた撮れた。完全寝とるからね、これ。ここが一応殺人があったと言われている2階です。こうした。こうした。なんで俺一人残したの。怖い。つか、ないわ。ほんまにない。あ、椎茸。これ。完全に椎茸。だいたい川って大丈夫なんか。あれ？あ、なんか新しくなってる。新しくなってる。ああ、でもやっぱり1000ぐらい超えてくるな。ああ、もうこれ。ここね、柵がね、綺麗になってる。お社が新しくなってるな。お、やばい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 。こっちもそうですけど、こっちもすごい気になる。声もしてるし。こんな感じの。これさ、ほんまにして。何？なんかある？1000とか2000はやばいとかって。ほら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 、やばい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 。翔さん、翔さん、そっちどうですか。翔さん、もしもし、そっちどうですか。あれ、庄司さん、やべえ、全然反応ない。うわあ、やばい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 。これちょっと出ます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 。
いるいるいる。あ、よしよし。しょうさん。あれ？しょうさん。何？しょうさん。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 おおおおおびっくりした、びっくりした、びっくりした、あれ、え、いつの間に来ました。いや今降りてきて、あれ、なんでカメラ落としてんの。え、何してたの。いや今ここ男性の声聞こえたからちょっと覗こうと思って撮ろうとしてて。え、いや むしろ河津さんが どうやって来たんですか。トランシーバー鳴らしてましたよ、あれ。いや、鳴ってないでしょ。いや、すげえなんか怖かったですよ、今。ずっとなんかぼーっとして。え、そんな、めっちゃ怖いこと言われない。めっちゃ震えてますよ、僕。いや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 。いや、マジで。ダメ、ダメです、ダメです。ちょっと一回乗りましょう、一回乗りましょう。中村さん、ちょっと庄司さんがおかしいみたいなんで、もうちょっと今日やめましょう。全然記憶ない、ほんまに。いやマジやば。ここ影人影。もし近くおられましたら少しお話しさせてもらってもよろしいですか。何今の。本当。わあ、1万3000、1万8000。何これこれ。おお。また切れた。ほら。何これほんまに怖っ。女性の鳴き声。ちょっと待った、女性の鳴き声や。ほら、なんで？今電源押してるけどつかへん。レッスンだな。